皆さんこんにちは。今回は初めてワールドカップ出場を決めた1998年から現在までサッカー日本代表のキャプテンを務めた選手8人をご紹介したいと思います。井原正巳選手、1967年9月18日生まれ、ポジションはセンターバックです。1996年から1999年までの間、日本代表のキャプテンを務めました。冷静な判断と鋭い読み、向かってくる相手選手からボールを奪ううまさ、体をぶつけられても倒れない体の強さなど、ディフェンダーとして全ての要素を兼ね備えた選手です。その能力の高さからアジアの壁と異名を持つことでも知られています。ドーハの悲劇とジョホールバルの歓喜、どちらも経験している選手です。日本代表では通算122試合5得点を記録しました。森岡隆三選手、1975年10月7日生まれ、ポジションはセンターバックです。2000年から2002年までの間、日本代表のキャプテンを務めました。トルシエ監督からの絶対的な信頼を得て、フラットさんの中心選手として活躍します。シドニーオリンピックではオーバーエイジ枠で招集され、ベスト8、2002年ワールドカップでは初戦のベルギー戦で負傷し、以降出場できませんでしたが、日本代表の黄金期を支えてくれた選手です。日本代表では通算38試合0得点を記録しました。中田英寿選手、1977年1月22日生まれ、ポジションはミッドフィルダーです。2002年から2004年までの間、日本代表のキャプテンを務めました。イタリアのセリエ A で優勝を経験し、当時海外でプレーする日本人選手が少なかった中、成功を収めた選手です。日本人離れしたフィジカルの強さで、屈強な外国人選手とも互角にプレーをしてきました。主にトップ下でプレーをし、視野の広さやキック精度の高さを生かした絶妙なキラースルーパスを出すことで、数々のゴールを生み出しています。そして時にはペナルティーエリアの外からもゴールを狙える強烈なミドルシュートが持ち味です。日本代表では通算77試合11得点を記録しました。宮本恒靖選手、1977年2月7日生まれ、ポジションはセンターバックです。2004年から2006年までの間、日本代表のキャプテンを務めました。中田英寿選手の故障離脱以降、キャプテンを譲り受けます。判断の速さとカバーリングに優れ、抜群のキャプテンシーを持った頭脳派なセンターバックです。2002年日韓ワールドカップで森岡隆三選手の負傷離脱で出番が回ってきたことをきっかけに、日本代表のレギュラーとして定着しました。2004年に行われたアジアカップ準々決勝のヨルダン戦の PK の際には、通訳なしで PK の位置変更を申し入れたことはとても有名な話です。日本代表では通算71試合3得点を記録しました。川口能活選手、1975年8月15日生まれ、ポジションはゴールキーパーです。2006年から2008年までの間、日本代表のキャプテンを務めました。飛び抜けた瞬発力と集中力、判断力を持ち、何より大舞台に強い強靭なメンタルを持ち合わせ、闘志あふれるプレーが持ち味の選手です。特に2004年アジアカップ準々決勝のヨルダンとの PK 戦は決められたら敗退の状況の中、日本の PK を阻止すると、その後の日本の逆転勝利に大きく貢献します。長らくライバルだった楢崎正剛選手とのポジション争いは大きな注目を集めていました。日本代表では通算116試合0得点を記録しました。中澤佑二選手、1978年2月25日生まれ、ポジションはセンターバックです。2008年から2010年までの間、日本代表のキャプテンを務めました。身長187センチメートルと恵まれた体格と勝負強さを持ち味とし、相手選手との体のぶつけ合いにも負けない強さや、空中戦には絶対的な自信を持った選手です。2010年の南アフリカワールドカップ直前でチームの不振に伴いキャプテンから外されていますが、本大会では田中マルクス・トゥーリオ選手とセンターバックのコンビを組み、鉄壁なディフェンスを披露し、ベスト16進出に大きく貢献しました。日本代表では通算110試合17得点を記録しました。長谷部誠選手、1984年1月18日生まれ、ポジションはボランチです。2010年から2018年までの間、日本代表のキャプテンを務めてきました。2010年南アフリカワールドカップ直前のチームの不振を変えるために、中澤佑二選手からキャプテンを引き継ぎます。豊富な運動量に正確なパス、
当たり負けないフィジカルの強さが持ち味の選手です。リーダーシップ、コーチング、中盤でのバランスの取り方など派手さはないですが、キャプテンとして必要な能力を兼ね備えており、若手選手やベテラン選手と年齢を問わずコミュニケーションがうまいことで知られていました。歴代最長のキャプテン期間を持ち、2014年ブラジルワールドカップ、2018年ロシアワールドカップでもキャプテンを務めています。日本代表では通算114試合2得点を記録しました。吉田麻也選手、1988年8月24日生まれ、ポジションはセンターバックです。2018年から現在までの間、日本代表のキャプテンを務めています。戦術理解度、リーダーシップに優れ、身長189センチメートルという恵まれた体格を持ち、長らく海外でプレーをしており、海外の選手にも当たり負けしないフィジカルの強さ、空中戦での強さが持ち味の絶対的なディフェンスリーダーです。またプレミアリーグでも日本人初のキャプテンを任されたこともあり、そのリーダーシップが高く評価されていることがわかります。日本代表としてワールドカップ3回、2014年、2018年、2022年、オリンピックに3回、2008年、2012年、2021年に選出されるなど、歴代トップクラスの実績を持っています。日本代表では現在まで通算121試合12得点を記録しています。いかがでしたでしょうか。近年は守備的なポジションの選手がキャプテンを任されていました。ピッチ上でのプレーはもちろん、チームを鼓舞する役割などピッチ内外で様々な役割を求められるキャプテンという存在は、いつの時代も特別かつ注目の的です。そして現在日本代表キャプテンを務める吉田麻也選手、自身3度目となるワールドカップの大舞台で初のキャプテンを担うことになります。ディフェンスリーダーとして、いや日本のリーダーとして、ドイツ、コスタリカ、スペインと強豪がひしめくグループを勝ち抜き、ベスト8の壁を破るにはキャプテン吉田麻也選手の強いリーダーシップが必要不可欠です。さらに余談ですが、吉田麻也選手はカタールワールドカップ後に代表引退するのではないかとの噂も上がっています。次期キャプテンについて元サッカー日本代表内田篤人さんがラゾーンで配信中の自身の番組、篤人内田 The Football Time で、この間麻也と喋っていて、代表で次のキャプテン候補って言ったら誰がいるのと聞いたら、遠藤航って言っていたと話しています。ドイツブンデスリーガの名門シュツットガルトでキャプテンを務めている遠藤航選手、次期キャプテンについても今後目が離せません。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。